よし、ほんま、あんたら一体、どういうことだ。意味わからへんし。くしゃみね。普通くしゃみするときよ。普通の人はよ、へっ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 、キャーンとかそんなんでしょ。女子ちゃんや恥ずかしいからなんか知らんぐらいの拍手、くしゃみするときに、へっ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 、言ってこう、中にこくやろ、あれ。あれ一体どういうことだ。意味わからへんし。へっへっへっってやってるとき、プルルルルンってなってるから。あっちの方が結果的に恥ずかしいと思うねんけど、見てるよ俺、プルーンなってる時で、へへへってこう粘膜がこうプルルルルルンってなってると思うんだけど、話したら粘膜ちぎなんだ。やべえや。よし、ギー